池沼だなと思った。お、西村ひろ、久々だね。ひろゆきも、みんなし、俺のさ、にわかは知らねえかもしんないけど、俺これ、俺ってもうあれなのね、公式なのね。西村ひろゆきも。あいつでもバカだから、人前に出せねえからさ、あいつバカだから。こじきみたいなもんだから。だから、まずコメントで盛り上げてもらう、準レギュラーの西村ひろゆきくんも、うちで収容してます。にちゃん作った人類の悪の一人、そう。人間のクズ。人間のクズの代名詞。いや、ひろゆき、N コンにとって容姿がダメだね。なんか今年のひろゆきは、新さんだね。もしかしたら、キャラ変えてきたな。容姿がダメって言ってるらしい。すげえ好きだったのに。ニューヨークじゃ、ニューヨーク面白くなかった。今だから言うけどさ、パンツマンが一生懸命手洗った後に、手洗ってる時にさ、なんか人殺した後ぐらい手洗ってるなって、俺すげえ、いや、こいつらやっぱ面白いんだなと思ったけどな。あれ面白くなかった。あれ面白くなかった。もう芸人のテンプレの様子聞いたことねえよ。聞いたことねえよ、俺そんな。テンプレでさ、お前ら人殺しした後ぐらい手洗ってるなって俺聞いたことなかったぞ。めっちゃ使ってるな。テレビとかあんま見ねえから分かんなかったな。ひろゆきも初めて不快になったって言ってたぞ。あ、そうなんだ。やっとひろゆきが世間からどういう目で見られてるかっていうの自分で分かったんだなって言っとったじゃん。お前そういう風に見られてるぞ、つって。ちょうど同じような目で見てるわ、俺。絶対思われてるだろう。嫌悪感、そういえば、ひろゆき来ねえな、今日1時間待ってんのに。最近なんか、不快になった自分に驚いてた。だからもうそういう言い回しがムカつくんだよ、ほんとに。別にさ、すごいムカつきよねーでいいじゃん。何その、え、俺にはこんな感情が芽生えたんですね、みたいな、ちょっとなんか、斜め、俺、違う他、他の人とは違う、みたいな。だ、不快になったことに驚いた、みたいな。いいじゃねえか、不快になったで。ムカつきよな、あいつで。何変な角度から物言おうとしてんの。不快にな、自分に驚きました。みたいな。そう、なんかカレーも舐めてさ、まあまあ辛いですね。カレーでよくない？うわ、すげえカレーとか言えばいいのに。うん、別にね、みたいなさ。なんか、映画とか見てない、ない、なんか泣かせてほしいわ。ひろゆき泣かせたら100万円、みたいな感じで。そういう企画してほしい。あの辛いやつも自分を褒めたいって言ってたのに、どういうこと？そういう自分を褒めたいってどういうこと？どういうことそれ？何？辛さに耐えた自分。騒いでか、そうそう、あれムカついたよな。俺が騒いで辛くなくなったら騒ぐけどみたいな意味。あれムカついたよな。あるな、別にカレーでよくねえかつって。あれムカついたよな。言ってなかった本人に。別に辛いでいいじゃん、言えばよかった。我慢できるぐらいの辛さって分かる自分がすごいです。唇触れたくせに。俺でもさ、ひろゆきさん多分冗談だったらそういうこと言えるけどさ、唇のことは触れちゃいけないんじゃねえかっていうボーダーを自分の中で引いてるんだけど、みんな的にそれどうかな、ねえ、それみんな的にどうな。なんかそれはちょっと怒るんじゃないかっていう、それ どうおい、タラコって、タラコはどう？怒る？どうなの？そのボーダーラインは。いや、怖いんだよ、本当に。怖いんだよ。昔から言われてるんだ。俺知らねえわ、そういうの。ひろゆきさん、あれじゃないですか。辛すぎて唇腫れ上がってんじゃないですか、つって。知らねえふりして言えばよかった。これ無知なふりして言うべ。
え、なんかひろゆきさん今日なんか唇腫れ上がってませんか大丈夫ですかって水は、おいスター早くひろゆきさんに水持ってきちゃってつって、あの空気読めない後輩みたいな、早く水持ってこいや、わかるかな。去年のクリスマスかなんかの放送で、あのパンツマンさんが出て、でその芸人さんがいて青い空さんがいてみたいなやつで、でその芸人さんがそのパンツマンっていう動画投稿者さんね、でその動画投稿者さんをすげえいじって怒らせたっていう事件があって、でそれのニュースを聞いた時に不快感を覚えた自分に驚いたんだよね。なんかその、あの基本的にさ、動画投稿者ってさ、お客様なんですよ。あの要はプレミアム会員かどうか知らんけど、お金払ってさ動画を上げてくれてさ、でその動画を見に来る人がいて成り立ってるサイトなわけじゃないですか。だからそのお客さんを怒らせるようなことを、金を払って番組作ってるっていう、そのお前ら何考えてんのっていう、その不快感を感じたことにびっくりしたんだよね。あの僕関係ないからさ、もうニコニコは。だから、あ、まだこういうところで不快感を感じるんだと思ってちょっと驚いたんですよ。そう、なんかほら、間違って動画投稿者さんに迷惑をかけました、不快にさせてしまいましたならいいのよ。そのお客さんを不快にさせる状況を金払って作ったっていう、その構造がなんかっていうのが気になったんです。ヒロキさん辛いの好きだから、緑さん、いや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 、結構辛いよ。いや、結構じゃないでしょ、これ。で、その3分後に。なんで大丈夫なの。いや、ほんとに。これ、見とめちゃった。今はいいけど。中身すり替えられたのかもしれない。1分後、2分後にゴールド。中身すり替えられてますよね。ほんとに。え、なんで、何の反応もすげえじゃん、これ。いや、まだ今でしょ。いや、あのね、すごい食うのかなと思ったけど、今のところは予想の範囲内。そう、3分後に。3分後に。なんともないの。みのりさん。きついよ。いや、きついけどさ、騒いでも辛さが取れるわけじゃないじゃん。また皮肉めいたこと言いますね。いいじゃん、辛いで。なんでそこで一言付け出すんですか。別にいいですよ。いや、辛いよ、きつい。いや、痩せ顔で辛いんだよ、辛いよ、言えばいいのに。なんでそこでさ、いや、でも騒いだ芸人じゃねえから、知らねえよ。いや、聞かなくね、ひろゆきさんがわーって騒いでるとこ見たいのに、売りは別にいいみたいな。いや、騒いで辛くなくなるなら超騒ぐよ。いいじゃないですか、別にその場の勢いで盛り上がったんで。ベロ痛くないですか、これ。いや、痛いし辛いよ。痛いよ、よくそこで言う。ペット飼うやつは動物本当に好きじゃない。ひろゆき本当に言ってそうで怖いわ。動物好きだからペット飼うんだろ。意味わからん。病気か、お前。いやいや飼ってるやつなんか一人もいねえぞ。いやいや飼ってたら多分捨ててるぞ。いやいや飼ってたら捨ててるだろ。可愛くてしょうがねえから飼ってんだぞ。あんなさ、自分でうんこも流せねえ。飯も一人じゃ食えねえ。な、壁はかじる。配信中にキャンキャン泣く。そんな足手まといなんで飼ってるかって教えたのか。好きだからだぞ。可愛いってなっちゃうんだよ。ずーっと、あー、鼻あれだねーって。さっきね、自分のうんちクンクンした時に鼻にうんこついててねーって。あ、俺がじゃあ、ね、鼻の、あの鼻のうんこをさ、手でこうやって取ってやったりさ、空がさ、な、浪人生みたいに今冬場だからさ、なあ、尻尾の毛とかがビヨンって伸びちゃって、寒いからあんまトリミング連れてくんのもかわいそうだなっつって、金玉の周りがよ、しょんべんまみれになって、その匂いをこうやって嗅いでみたり、ああ、おしっこの匂いがして、金玉の匂いがして、いい匂いだっつって。かわいいんだよ。単純にかわいいんだよ。
本当に好きならペット飼ってるペット死ぬのが耐えられないだろうって言ってた。バカなんじゃねえの。そんな死ぬ時を想定しながら飼ってるやつなんていねえや。お前そんなことだったら自分のお前なんでじゃ結婚したんだよ。そんな本当に好きだったら人がお前の奥さんさいつ死ぬかも分かんない死んだ時になんで本当好きじゃねえんだな。最低の人間だ。ロボットとお前ずっと一緒にいとけよ。お前相棒と暮らせや。お前の奥さんもしかしたら明日死ぬかもしんねえぞ。耐えられんのか。好きだろそんなの。あいつ税金対策かなんかで結婚した。もう素直になれよ。お前好きだろうが奥さんのこと。なんでそんな人間の俺は俺には感情がない。てめえ映画でも撮ってるつもりなのかバカが。お前主人公じゃねえんだ。いつまでお前それゲームの主人公気取ってんの。お前は好きだから結婚したんだよ奥さんと。税金対策じゃねえ。お前は一人の女を愛して恋愛をして結婚したんだよ。何が税金対策だよ、てめえ。愛だろうが、お前が。お前の心に、その気持ち。お前が奥さんに向けてる、お前今心に胸を手を当てて聞いてる、それが愛だよ。お前に愛を教えてやる。ひろゆき、それが愛だ。愛。ああ、残尿がすげえや。パンツがびちゃびちゃだ。西村雅彦に言ってほしい。セリフナンバーワンだな。あーパンツがビシャビシャだ。今度西村雅彦ボットに言わせてくれ。言わせたい。古畑任三郎の今泉くんな。西村雅彦っていなかったっけ。西村博之にも言ってほしい。心を取り戻してほしい。早く心を取り戻してくれ。頼む。俺の放送を見てくれ。ひろゆきと食べ配信してくれ。俺ひろゆきさんすごい好きだ。本当に大好きだし。でも世界で一番旅したくないランキング1位だ。激烈にめんどくさそう。やたらフランスとなんか比べたかったりうんちくたれそう。なんで寿司なんかそんな高いご飯をなんか風情がなさそう。あいつ四季を感じてなさそう。花見とかするやつはバカですよみたいな。花なんてそこら中で咲いてるんですよみたいなこと言いそうじゃね。何にも遊び心がなさそう。絶対言うよな。花なんて、うん、なんで桜だけ特別扱いしてるんですかみたいな。いいじゃねえかよ。3月の終わりによ桜が咲いてよ綺麗だなっつってみんなそこをそのを魚に酒飲んでもいいじゃねえかよ。タンポポでよくない。道端に咲いてる花がかわいそうだ、みたいな。絶対言ってるよ。ご飯なんてね、1万円するご飯でもね、胃袋に入っちゃったら一緒ですよ、みたいなさ。あいつ2ちゃんのじゃねえよ、きっしょ。あいつ2ちゃんのだ、2ちゃんの、おい。あいつ2ちゃんねらだ、絶対。おい、ひろゆき2ちゃんねらだ、あいつ38にも乗って。あいつ2チャンネラじゃねえなあ。あいつ2チャンネラだよ絶対。まずマジゴミゴキブリ2チャンネラはっず。すぐベーシックインカムって言いや言いそう。今日本人で一番言ってそう。ベーシックインカムについて。なんだベーシックインカムって。花見しろ花見バカがや。犬でも飼ってよ。おめえ、たらく金持ってたら犬飼って花見しろ。ベーシックインカムはもうひろゆきの鳴き声みたいなもんだ。そうなんだ。犬がワンと鳴くように。なるほどな。頭の悪い人は聞かないでください。ベーシックインカムは言ってそう。絶対言ってそう。頭の悪い人から金を巻き上げてよ、おめえは。大切にしろ、自分の客を。この前なんか言ってたわ、みどりさんに課金するやつはバカみたいなこと言ってたわ。なんで課金すんのみたいな。ずーっと俺はそれをもう苦虫噛みつぶすような思いで見てたわ。お前は課金しろよっつって金持ってんだから。なんでデータにお金払ってるんですかっつって。みどりちゃんは。言ってたわ、ずーっと。僕が 悪口を言う人は決まってるんですよって言ってた。ある程度認めた人間にしか言わないよね、ちゃんと。俺とかみどりさんみたいな、
犬、俺が花を見て悪口を言わないのに、あの人生主の悪口マジで言わないから、相手にしてないから、本当に絶対に悪口言わないからね、生主の。まあでも勝ち組だよな、1億2億年収あってさ、フランスで女と暮らしてさ、ちょっと暇つぶし日本来てさ、あの変な動物園のゴミみたいなやつらを相手してさ、あはははって笑ってさ、酒飲んで帰ってきてさ、フランスでさ、家でこカチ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 2ちゃんしてさ、何奥さんがいて、勝ち組中の勝ち組、貴族じゃねえかよ、もう貴族、勝ち組だよな。あいつフランスで映画ばっかり見てるぞ。あ、そうなんだ。お前だって館山で犬とギターと一緒に暮らすんだぞ。あ、そうだ、俺もじゃあミニチュアひろゆきだ。ごめん、みんなと俺今心が離れたかもしれない。俺2月から館山でギターと犬と一緒に暮らすから、暇な時は音を奏でて酒を飲む。金はないかもしれないけど、声でいいだろ。ウィスパーボイス出せなくてすいません。お、ひろゆきも来てんじゃん。嘘は嘘であると見抜けぬ人でないと丸々は難しい。肝が抜けてるな。便利なひろゆき、別名たらこ唇。クイズ形式になりました。たまたまあれが当たったわ。たまたま。ひろゆき本当に暇してるな。本当だよ。本当や。お前最近ひろゆきたまないの。友達みたいに言うね。じゃああの人、ひろゆきさんなんか飯連れてってくださいよって言う。俺本当会うたんびに言うのね。なんかちょっとご飯 うまい飯食わしてくださいよ。え、いいけど、俺本当にうんこちゃんのおごりじゃなきゃ行きたくねえっていうのね。マジで言うの、あの人。え、ルークちゃん、じゃ絶対うまい店とか食ってんじゃん。なんか高い寿司とか食わしてくださいよって俺言うの。え、本当におごりだったら、うんこちゃんのおごりだったらマジで行くよって言ってくれるんだけど、で俺おごりで行きたくねえじゃん。誘ったんだからお前がおごりを精神なんだって。おごりだったらいいよって毎回言うの。またまたみたいなこと言うんだけど、ひろゆきマジで外食でおごりしか行かないし、俺は違わない。だってもうそ関係性もクソもなくてさ、もう後輩っていうかさ、人生の後輩でさ、稼ぎも向こうの方が丸二つ多いんだぞ。せめて割り勘にしようぜ。せめて割り勘にしたいなって思いますね。別にしかもうまい飯、なんかその高い飯じゃなくてさ、なんかせっかくだから面白い話聞きてえじゃん。なんかおもれ話いっぺん持ってそうじゃん、すっげえ。実は夏の弟やっちゃってんすよみたいな、そういう話聞きてえじゃん。あ、堀江もあれでホモだよみたいなさ、話聞きてえじゃん。マジかよ、あいつま、おい、男の差を加えてんだやっぱってさ、配信では言えないけど、心の中でしめしめしたいわけよ。俺だってそういううまみあってもいいじゃん。なあ、うまみあってもよくない？ハメ撮りとか 見させてもらえてんじゃん、堀江もんのハメ撮り。あるよ、うんこちゃん、見なよっつって。ガラケーでさ、ハメ撮り、ホリエモンのハメ撮り見たいじゃん。でもやっぱダメなんだよな、無理なんだよ。あるの知らねえけど。イメージ、じゃあ金出せ、じゃあ金出せよってことなんだろうな。その連れて行ってお金出した額に応じた情報を得られるんだろうな。でもなんかちょっと一回ぐらい行きたいなって。二人っきりじゃ絶対だから、みどりさんと、みどりさんと一緒に三人で行きましょうよって。野田くんも誘って4人で、俺とひろゆきと、俺と西村ひろゆきと野田総理とみどりさんと、面白そうじゃん。何の話する、絶対向こうがレベル下げて俺たちの会話に入ってきてくれるじゃん。やばいっすよ、よっさん逮捕されましたよみたいな、そういう話すんでしょ。で、心の中で俺たちをバカにしながら、そういう会合